はい、怖いなちょっとこの人形ばっか並べたら。はい、何をしてんねん、こんなもんでいいか。はい、これだけ置いてよし。ということで本日はサンリオキャラクターズの開封をしていきます。はい、私の推しのマイメロちゃんが出てくることを願って。で、あの前にもちょっとこれと違うシリーズで、動画で撮ったことあんねんけど、数ヶ月ぶりにまた新しいのが出たので撮っていきたいと思います。で、今回は33種類、あ、33歳、うわ、何もないけど、だからといってマイメロちゃんが当たるわけではないけど、はい、メンバーはハローキティ、シナモロール、ポムポムプリン、クロミ、ポジャッコ、マイメロディ、リトルツインスターズ、ハンギョドン、コギニュン、タキシードサム、キロキロキロッピ、バットバツマル、アヒルのペックル。推しがどうか当たりますように。はい、開けていきます。とりあえずはまず5つだけ買いました。はい、じゃあまず1個目、開きます。こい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 、これ普通にな。でもウェハースも美味しいね。え、待って、いちごのウェハースやん、匂いが。待って、怖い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 。いくよいくよ、せーの。おお、なんかチョコ、あ、わかった、キティちゃんが50周年やからや。あ、でもめっちゃ可愛くないこれ。ハンギョドンだ。並べていくね、わかりにくいか。食べるわ。中身は普通のウェハースね。で、今回はいちご味。いちご味のお菓子ってな、私なちょっとな認めてへんねん、あんまり。いただきます。うまいんかい。じゃあ次行きましょう。ポンポンといきますよ。みんな呼吸を整えてね。はい、マイメロちゃんが来るように。マイメロマイメロマイメロ、せーの。マイメロマイメロマイメロ、せーの。ちょうどさ、はい、あんまり喋る前に開けば。2つ目いくよ。ワン、ツー、イヤ、フィー。ゲロゲロゲロピー。なんか、ちょっと昔ながらな感じやな。多分、キティちゃんの50周年やから、ちょっと昔ながら。前のさ、こないだのやつはさ、ちょっとゴリゴリに、なんか今時ってあれやけど。で、私はこれが好きやねんけど。でもこれはこれで。でも、これのキティちゃんとマイメロちゃんって、めちゃくちゃ可愛いやん。これはね、あの今一気に食べれへんから、いつもあのラップしてジップロックに入れんねん。まあ一発目やし、マイメロちゃんそんな33種類もあんのに当たらへんやろうっていう気持ちじゃダメ。心入れ替えて、マイメロディマイメロディマイメロマイメロマイメロディ。ちょうど動画を上げてる今日がマイメロちゃんのお誕生日です。お願い。きます。下向けるわ。みんなからしたら見えんのかな。せーの、ドン。あー、ちょっとなんか私男やと思われてる。なんかこのラインナップさ、ちょっと昔ながらすぎひん。昔ながらのなんかメンズ向けの。かわいいねんで、かわいいねんで。間違いなくかわいいねんで。でもな、全然推しじゃないのが出てきてる、今んとこ。ちょっと、呼吸整えるわ。はい。じゃあ続いて、4つ目いきます。ふぅ。マイメロちゃん。マイメロちゃん。出てきてください。いや、あ、なんかちょっと青いな。マイメロちゃんって絶対ピンクよな。なんかちょっと青ない。つら、せーの。ピヨ。あ、待って、思ってたんとちゃうかった。かわいい、キティちゃんや。キティちゃんとミミィちゃん。すごい、しかもこれキラキラ。私が好きな、かわいいキラキラや。ちょっと流れ的に来てんちゃう。あ、なるほどね。キティちゃんのこの今の50周年のもあるけど、こんな感じでキラキラのやつがあるんや。これマイメロちゃんあるんかな。待って、あと1個や、どうしよう。今度はミスのないよう、色見せないようにするわ。今日は5つだけ買ったので、ラスト。5つ目です。ミスのないように、私も見ないように。じゃあ、いきます。泣いても笑ってもラストです。せーの。あー。
ていうことで、本日のサンリオキャラクターズウェハース5以上です。はい、昨日に引き続きサンリオキャラクターズウェハース買ってきました。本日は4つ、私がね買ってるコンビニなんかもうだいぶなくなってて一旦ある分買ってきました。昨日のおさらい、1ケロッピ、2バツマル、3ハンギョドン、4キティちゃん、5、キティちゃんとミミィちゃんの5枚でした。私の推しマイメロちゃんがまだ出てないので、あ、かわいいかわいいマイメロちゃんで、自分もちょっとマイメロっぽく、はい、ピンクで、はい、いきますよ。ドキドキ、はい、後ろでマイメロちゃんが見守ってくれてるんで今日は当たるね。はい、じゃあまず1個目いくよ。もうこれが楽しいね。何って感じやん、正直このカードが何って感じやん。あの前な、マイメロちゃん当たった時な、あの一時カードをスマホのとこに挟んでてんけど、今はちょっとちゃうねん。そういう問題じゃないねん、なんか実用性とかじゃなくて、この推しと出会えるか出会えないかっていうこのスリルが楽しいんよ。分かってますか皆さん。まず一つ目いきます。せーの、何これすげえ、すごい。50周年、キティちゃんのね50周年の記念のウェハースやねんな。え、すげえ。もう今回いないキャラクターもう勢ぞろい。え、これレアじゃない？え、これはすごいわ。みんなキティちゃんのさ、この帽子っていうの、カチューシャつけてて、え、めっちゃかわいい。これ当たりじゃん。よし、幸先いいですね。だってこれマイメロちゃんいるってことやろあー、かわいい。私の推しかわいい。これ見えますかね。あ、なんかすごい発音になっちゃった。見えますかね。はい、かわいい。よし、ふぅ、はい、ちょっと呼吸整えて水分補給。はい、2つ目いきます。あー、こいこいこい。ちょっと今回、今日は出るな。もう幸先いいもん、こんな全員集合なんて。はい、じゃあいきます。2個目、せーの、おお、あ、近づいてきた。黒みだ。あ、でも今のところの被ってない、全部黒みが出たってことは来るな、次来る来る来る。ちょっとこれウェハース食べたいねんけど、昨日のやつから食べんとしてるから、見て、昨日のジップロックに入れてラップして、めっちゃイチゴの匂いがな、部屋に充満してた。嫌そうに言ってもうた。うん、おいしい。はい、じゃあ3つ目、あと2つだよ。どっちかに、もしくは両方マイメロちゃんがいると思うので開けていきましょう。あー、嬉しい、もうもらいましたもうどんどん近づいてきてんもんだって、あっちから来てんもんな。だってよし、行くよ行くよ。皆さん心の準備はよろしいですか？私がまだです。まだなんで踊っておきます。へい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 、呼吸を整えて。ではお待たせしました、私の推しのマイメロちゃんに登場していただきましょう。それではどうぞ。すごくない？今な、完全ノリで乗せに行ったやん、私今。それでは出ていただきましょう、どうぞ。で、なんかケロッピーとかさが来るの想定してたやん。ほんまに出てきてくれた。え、かわいい。やば、かわいい。呼吸乱れてるわ。そりゃ、こんなみんなさ、見守ってくれてて、そりゃ出ないわけないよ。私もちょっとマイメロちゃん仕様やのに。わ、すごいすごいすごい。だって今日だってすごいよ。まず出だしがこれやん。出だしこれ。まあ、ちなみに裏これな。かわいいな。出だしこれからの、黒みやで。黒みが来たっていうことは、マイメロちゃんやん。ほんまに予想通り来てくれました。楽しい。ちょっと休憩。これ最後。
もう一発来るかな。よし、行くよ。皆さん、お待たせしました。お待たせしすぎたのかもしれません。最後にですね、振り返っていきましょうか。何回振り返んねんな。昨日の分から振り返っていきます。さっきもしたけどな。でも被ってないよな。33種類あるって言っても被ってもおかしくないのにな。前の時な、結構被ってん。はい、ハンギョドン、ケロケロケロッピ、バットバツマル、ハローキティ、キティちゃん、ミミーちゃん、勢ぞろい。勢ぞろいっていう言い方すごいダサいな。集合写真、クロミちゃん、マイメロディー。はい、ここまでな。最後どの方が来るのでしょうか。あ、楽しい。これもまた私だけやねん、楽しいの。映画な、たまにはね、こういう動画も。かわいいなぁ。かわいいなぁ。かわいいのに囲まれて過ごす。でも私の部屋な。マイメロちゃんと A ちゃん。だからすごいコラボなんよ。激しめと、メルヘンと。はい。じゃ最後いきますよ。皆さん泣いても笑っても最後です。このな、マイメロちゃん、これキティちゃんのカチューシャつけてるやつやんか。でも私的には、このパターンのやつも欲しいし、このなんかキラキラのも欲しい。でもこれはもしかしたらマイメロちゃんないかも。このさ、絶対これのマイメロちゃんなんか可愛すぎるやん。でも出てきてくれると思うんで。はい、いきます。じゃあ、ラスト。いいですか？あ、怖い。ちょっと見えたのは、見たんかい。こっち系やわ、多分。あの、色的にちょっと赤いのが見えた。来た、来た。赤の、マイメロちゃんだ。ありがとうございます。それでは、出ていただきましょう。キティちゃんの帽子をかぶった、キティちゃん、キティちゃんの帽子をかぶった、マイメロちゃんに登場していただきます。それでは、どうぞー。イエーイ。ああ、本人かい。ご本人登場会。あの、モノマネのさ、後ろからご本人登場会言うて。はい。いい締めくくりができました。はい。あ、でもちょっと今日は楽しかったね。推しが出てきてくれたんで。これもほんまでもキティちゃん可愛いね。もちろん。これのマイメロちゃんが出るまでもう一回やりたいな。前の時のカードがさ、推しが出てきてくれたからさ、これ前の時にほんまにこれが欲しいって思ってたやつが出てきてくれたから、これのマイメロちゃんバージョンが欲しい。だってな、これな、みんなからのな、メッセージが書いてあるの。これやったら、クロミちゃんのやつで、キティちゃんの帽子かぶってて、で、トゥーキティってクロミから、あのメッセージが届いてね、キティにとって特別な日、あたりも最高にご機嫌さ、クロムクロミってあんね。これがマイメロちゃんが書いてるのを欲しい。でもこんなんてさ、きっとさ、メルカリとかにあるはずやん。それじゃ意味ない。自分で当てたいね。これ可愛いで、キティちゃん。これ本人な、ご本人登場のやつ。みんなが一緒にいてくれるから、毎日笑顔でいっぱいなの。これからもキティと仲良くしてね、やって。私もみんながいるから、毎日笑顔でいっぱいです。言葉奪ってもうたキティちゃん。でもほんまやで、みんながいるからな、こういうこともな、一緒にできるね。こんなんだって一人でな、買ってさ、もし私 YouTube してへんかったらこんな動画撮ってないやん。でもみんなが見てくれるからな、こうやってな、一つの動画になるわけよ。ありがとう、ほんまにみんな。みんなのおかげで毎日笑顔でいっぱいです。あー、嬉しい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 。はい、っていうことで、推しが出て大大大大大満足な、本日の動画でした。マイメロちゃん、お誕生日おめでとう。そしてありがとう。チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。急な宣伝。そして、また次の動画でお会いしましょう。高評価もよろしくお願いします。ではまたね。おめでとう。